クマちゃんの座椅子座ってみるとかわいい。まあなんかいやでも、ね、背もたれ低くない？背もたれになってないのか。背もたれにならないので。ああ、それなんかえ角度変えられる？あ、変えられなくて。だからリクライニングもついてないんだ。だから壁にくっつけないといけない。そうか、はい、そのままじゃゴロンってしたらもう、いやもうクマがもうガーンって。めちゃくちゃ謝罪してるわ。なんか土下座すいませんと。確かに渋い顔で組長みたいな顔してるよ。ちょっと怒ってるもんね。怒ってる。座っとく森田。じゃあ失礼します。失礼します。どうぞ。高坂の熊の座椅子です。よいしょ。おー、でも意外と太い。太い幅。厚みがね。あ、でもいいですよ。これこれ。可愛い後ろからの映像。見てたら。確かにね。あ、でも意外といいかもしれない。いいいいいい。サイズ感合ってるのかな。うん、確かに。背もたれを必要としてなければ全然いい。全然。若干笑ってるよ。クマがさっきよ。ほら、なんか。笑ってるじゃん。さっきなんかこんな顔してたのに、怒ってたのに、怒ってました。いや笑ってるよね。笑ってる。不思議。なんで？不思議。